大石先生による一粒万倍日と天赦日についての解説補足編、はい、さあ先生補足編が2日連続でございますけども、そうです、ね、これはおととい23にやったですね、一粒万倍日と天赦日が重なる日が運気最強なんじゃないか、うん、ただ一粒万倍日ほんまにこの日でやってんのという回でございましたけども、そうなんですよね、あれの補足がやっぱちょっと聞きたいということで、はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。補足が2日続いておりますけども、はい、決して私が直前までテーマ決まらなかったということではないということですねそんなわけがないです。わけがないじゃん。鼻から決まってたんです、それはもう100年前から決まってた、はい、でですね、はい、この間日取り選びのことについて、3月26日今年の326が、一粒万倍日という良い日と天赦日という良い日が重なる、まあ滅多にない日なんだと、はい、だからすごくいいんだということに対してどうだということで、はい、私の見解ですけれども、天赦日は確かにその通りですと、はい、ただ一粒万倍日はそもそもがオールマイティな吉の日ということではなくって、うん、まあやった種まいたものが1万倍の実りとなって帰ってくるよという日だということですから、すでに前の時代でもですね、この日にだから悪いことすると1万倍になって帰ってくるぞっていう考え方もあったんですよ。ほうほうほう。だから失敗したりこけたりするとその1万倍の被害みたいなね、えらいことですね、うん、そういう言い方も存在してましたので、はい、オールマイティな吉という感じではそもそもなかったと、うん、そしてもう一つとても大きな問題が、これいわゆる暦中って言いまして、うん、暦の注釈なんですよね、はい、で、なんか今日は何とかするのにいい日悪い日みたいなのがいっぱいあって、うん、大体まあ古くからあるわけなんです、はい、で日本のいわゆる暦というやつは、まあ中国をお手本にして中国で使われてたものを日本側で採用しているということになっていて、うん、でやっぱりこう天文的な計算が必要になってきまして、1年の日数というものをどう細かく測るかというところが、うん、概算でとりあえず100年ぐらいはこれでやっても問題ねえだろうみたいなのやっちゃうわけなんですよ、うん、ところが日本って割と物を大事にする国だから、はい、800年以上使っちゃったんですね、うん、ほうほう。そのために江戸の中頃になったらこれかなりずれてるぞみたいなことが起きるようになってしまったわけなんですよ。そのためにさすがにこれはまずいということで、うん、まあ暦を変えましたと。でそれまでが800年ぐらいってすごい長い時代使われたんですけど、ね、ただ江戸になってからはもう100年ならないうちに多分3回か4回ぐらい改暦改暦改暦って言ってですね、やたら変わるんですね。で一番最後のところで天保暦というのが出てくるんですけど、これが西洋の天文学を導入した、まあ暦であって、はい、渋川俊海晴美さんというのが映画にもなった、なんとかまあ、江戸時代の暦作った方がいるんですけどね、はい、まあその方で、まあ、かなり精度の高いものを作りましたと。で暦中というものは昔々のその暦、上京暦という暦あたり、ごめんなさい、上京じゃないね、仙明暦という暦に載っておりました、はい、だからそれは暦のシステムが変わったとか採用するものが変わったとしても、はい、例えば一粒万倍日の出し方そのものがね変わるってことはないはずなんですよ。なるほど、元の。で、はいはいはい、前回のところで私がお話しした、はい、昔の一粒万倍日って今のと違う出し方してたんだよっていうのが、うん、その暦として残ってるわけですよ、はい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 、そのためにですね、そもそも本当にその日は一粒万倍日なんですかっていうところが問題だということになるわけなんですよ、うん、はい。でまず大きな違いは、今の一粒万倍日は月ごとに変わっていって、そのある月の中でこの日とこの日っていう十二支のうちの2つの日が一粒万倍日になるっていうのが現在のやり方です、はい、ところが大昔の仙明暦に載ってるやり方はそもそも季節間3ヶ月ずっと同じなんですよ。だから1年を4期にしか分けてない、春夏秋冬にしか分けていない。しかもその十二支の2日ではなくて、はい、ある1日だけなんです。ほうほうほう。だから例えば、今まだ3月ですので、はい、春だよと。そうすると春の間中はですね、3ヶ月間うの日なんですね、うん、このうの日が一粒万倍日だよってことになっていると、はい、ですから今度の、26日は虎の日ですので、うん、うじゃないよということで、うじゃないですね、はい、
違うよということになってしまうということなんですね、うん、でまあこの間もちょっと言いましたけど、なぜ今そっちが言われてるのかがちょっと私も調べてるんですけども、うん、よくわからないです、はい、だから暦は天文データとかその正確さを変えるためにリニューアルされることはありえますけども、うん、占い的な日取りに関してっていうのはよっぽど新理論を打ち立てたりしない限りは勝手に出し方変えるのはダメなんですよ、はい、だから昔の暦はそうだったけど今は違うのっていう理屈は普通通らないはずなので、はい、今の一粒万倍日大丈夫かっていうすごい心配があるわけなんですよね。どうやって出してどうやって変わったかってとこが、そうなんです、はい、でしかも今のものが2日の選び方が一つはリズムがあるんだけど、もう一つこれどうしてこんな波になってんのっていうのがよくわからん状態になってるんですよね。だからね、本当大丈夫かなっていう、こういうよっぽど突っ込んだことを考える人じゃない限り、はい、いいと言われてるんだからそうでしょみたいに思っちゃうんだけども、そうですね、一応根拠があるわけですよ、うん、でその根拠から考える限りちょっと今の万倍日おかしいぞっていうことになりますので、ご注意くださいってことになりますね。僕らみたいなもんはこの日って言われたらその日なんやしか思わなかったですけどまあそうなんですよね。やっぱり理論があって初めに、いやだから誰が言いふらしたんだか知らないけど言ったもん勝ちだよなまあまあ確かにそうですね、もうすごいその日は宝くじ売れますからですよね、はい、まあ、ってことはあそこが流行らせて僕一粒万倍日の上り立てたことありますからそうですよね、はい、やってましたから、ありがとうございます、はい、こんな感じでね、どんどんまた、補足なんかもやっていって、先生からたくさんお話聞いていきたいと思いますので、はい、またよろしくお願いいたします。皆様のコメントでできているコーナーでございます皆さんどしどしコメントなんか書いてください。それではまた明日もご覧くださいませ。また明日、はい、また明日。